最近話題になっている、この Z 世代と呼ばれている、今の若い子たちですよね。おっちゃんとして Z と呼ばれている世代を見て、ちょっといろいろ考えがあるので、ぜひ言わせてください。いつもご視聴ありがとうございます。スティーブ的視点のスティーブと言います。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。先日ツイッターですよね。おっちゃんですよね。X に上がった面白い動画を見ました。その動画、ちょっと、一緒に見てみましょ7時からシフト入ってるけど分かってる？はい。どうしたの？なんかあった？いや、昨日でやめようと思って、だから今日行かないんですけど。どういうこと？いやなんかもうしんどくて、仕事はいいんですけど、人間関係とかいろいろ限界で、だからもう昨日でやめようと思って。やべえな、Z 世代。う。すごい上手に、簡単に、今の現状のことを、面白い見せ方しているんですよね。スティーブ的視点の昔のサラリーマンの比較動画も同じようなプレゼンテーションだったんですが、なぜそういうのはね、見られるのか、視聴されるかというと、ジョークでありながら、元にリアルさがあることなんですよ。この Z 世代、アメリカも日本でも同じように呼ばれているこの世代っていうのは、よく言われていることは、この Z 世代働きたくない、時間にルーズ、こうだ、ああだとかって言ってよく言われています。確かに言われていることに真実がありますが、思い出すこともありますよね。55歳の俺が Gen X と呼ばれてますよね。よく詳しくないんだけど、Gen X。思い出すことは、やっぱり多分今の俺と同じぐらいの人たちもそうだったし、俺より一つ下の人たちもそうだし、それぞれの世代が上に言われること。おめえらはもう俺らみたいに働かんよね、働かないよねって。ね、怠け者、ね、遅いとかできんとかって、俺らの方が痛みがわかる、俺の方がタフというのはあったんだよね。いろいろあったんだけど、笑うのは本当にその時からそのタフさと、今の若者の柔らかさっていう言い方また変なんだけど、なんていうの、すぐ溶けちゃう。すぐ崩れちゃう。すぐ批判に弱い子供たち見ると、確かに俺らの上の世代と、俺らとその次あたりと比べると、かなり変わりましたよね。変わってしまった原因は、いろいろこれまた別の話かもしれないんだけど、これは現状、今の現状そうなっているのであれば、我々はどうしたらいいのかということを考えなきゃいけないなと、最近思います。例えば、アメリカで、私はカフェ、ジャパニーズカフェ、星というところのオーナーでいます。そして先日、星ランチという日本の焼肉屋、ちょっと変わった焼肉屋もテキサスでオープンしたんだけど、やっぱり自分の周りに若い人、自分のスタッフとして入れてる人たちの中に若い Z 世代と呼ばれてる人たちが多いんです。いやー、Z 世代が終わりだからでもう使えないとかもうダメとかこうだあだという中では、経営者として理解しなきゃいけないところはあると思うんですよ。ある意味で合わせなきゃいけないところがあるんですが、なんて言うんですかね。壊さないで、完全に崩さないで、ちょっと言い方を柔らかくして自分の思っていることを理解してもらう責任が俺らにあると思います。いや、スティーブさん無理だよって、それは無理言っても分かってねえよって。分かって。理解できない子ももちろんいるんだけど、理解できる子、ちょっと Z 世代と呼ばれてる子の中でも、Gen X とかもっと前の人の心を持ってる人もいると私は信じてます。簡単に終わり、簡単にこの次の Gen Z は Z は終わりだって言えるんだけど、たまに私もそう思うんだけど、中にもいい子もいます。そしてちょっと迷ってる子もいるような気がするので、少しでも
教える、少しインプットしてみる価値があると、よりも責任があるんじゃないかと思います。俺らの方がタフ、俺らの方がだって最終的にそうかもしれないんだけど、ちょっと理解してもらわなきゃいけないなって。どうしてもできない子がいれば、やっぱり次に行かなきゃいけないんだけど、大人として、経営者として、我々に少なくともその責任があると思いますが、やっぱり腹立つことが多いです。例えば、先の動画にあったように、なぜ来ないのって、やめましたって。いや、聞いてないんですけど、もう昨日自分でやめましたって決めたと。平気で言うんですよ。やめた。こっちには何も言ってないのに自分で勝手にやめたと。全然おかしくないという頭になっている世代なんですよ。自分の頭の中でやめましたって思ったから、別にそれで OK だと思ってる。まだ電話に出て、そのマネージャーから連絡が来て、まだ電話に出てくれたことが素晴らしいことだと思ってください。アメリカの例から、自分のところの一つの例から行くと、マジですよ。これ嘘じゃないからね。消えるんです。消えちゃうんです。最初の日に来て、最後に、わ、すごいよかった。じゃあ次頑張ろうと言った後、一本の連絡もない。次の日に来ない。電話に出ない。テキスト、SNS さえもない。消える。理解できなかったんですよ、それは。消えることは。いや、合わなかった仕事って一言で言うのは当たり前だと思ってる我々は、今の若い子たちのことを理解できてないの、もう理解できないのはわかるけど、ショックだったんですよね。マジで。消える。で、もう一人のまだできる子に聞いたんですよ。人が辞めて消えるというか、辞めるんじゃなくて、ただ消えるということは、今の若い子たちの中で、喧嘩とか対立とかをするよりも消えた方がいいんじゃないかと。消えた方がやり方としては正しいんじゃないかという頭なんですよ。何も言わない。迷惑とか考えずに、会社のことを考えずに、他にそのオーナーのこれからのもう大丈夫なのかという頭のない子たちになってしまったんですよね。今の Z 世代の中でよく言われていることが、失敗が怖い。失敗が怖い。確かにそうなんですよね。失敗が怖いんだけど、年取ると分かることがあります。失敗に関してはね。失敗しないと上に行かない。失敗しないと覚えることがない。失敗したからこそ、いろいろその失敗で覚えたこと。二度も同じ失敗をしないこと。人生の中で失敗することが当たり前なことです。必ずあること。でも今の若い子たちが、なぜか、我々にも責任があるかもしれないんだけど、教え方で。なぜかというと、壁にぶつかったら崩れちゃう。溶けちゃう。もう終わりってなっちゃう子が多い。弱い子が多いので、失敗は当たり前で失敗してもいいです。仕事の中で間違えてもいいです。責任持って言ってくれれば、今度それがないようにお互いに調整していきましょう。もっとその失敗から習って、二度も同じ失敗しなければ大丈夫ですよという経営者としての立場がいいかもしれませんね。この世代でもよく言われてるんだけど、前の世代からはよくあったのは、責任取らないことですよね。間違えても何しても申し訳ないです。ごめんなさい。じゃあ自分は責任取りますって言って、責任取れる子が非常に少なくなったんです。今の Z 世代の中に100人がいれば、1人がいるかいないかっていう感じになってしまったんですよね。現状はそうなっているのであれば、私がさっき言ったように、諦める。もう何もしない。もう仕事にならない。もう諦めるっていう手もあると思うんだけど、もう一つの手が、じゃあ、私も彼らみたいになればいいと。合わせていけばいいんじゃないかと。ということ。それはよろしくないんだよね。そしたら責任取る人とか、ちゃんとモラル持ってる人が今度いなくなるんですよね。なので、どうしたらいいのかっていう話になるわけですよね。笑いながら、
手を挙げながら、なんだこれやと言いながら、少し希望を持たないと、今後の日本とアメリカ、この全世界のこれからの全てがどうなるのかという話になるわけなので、諦めてはいけないと思います。マジです。はい、できること。まず、みんなじゃないということを信じてください。私の周りをみんな、この若い子たちをみんな同じだと思っている人もいます。その気持ちも理解できますが、みんなではないことです。私の周りに若い人たち、すごいしっかりしている。モラルのある、教育正しくしてきた、されてきた子たちがいます。ベースライン、基礎、建築から考えると基礎がちゃんとしっかりしていれば、その上にちょっとおかしくなったところあれば、まだ基礎さえがしっかりしていれば、調整、もしくは直す、改善というか、できると思うんですよね。ただそのインプットの仕方、教え方なんですよね。我々の世代がもう今もね、できないことは、叩くことはもちろんそうなんだけど、叩かれたりするのはね、あったんだよね。昔はね。それはもう今、それはできない世代の中で、声も異常に、おめえは何やってるのあらおーっていうことも無理なんですよ。逃げちゃう。もう引きこもっちゃって、もう逃げちゃって、それこそ消えるわけですよ。完全に。アメリカだったら歌えられるかわかんないんだけど、そういうこともあるわけだから、まず我々を冷静になって、その基礎がちゃんとできている子に冷静に話してみること。おっちゃんなんで許してください。こういうふうにアプローチすればいいと思います。おっちゃんからのアドバイス、お父さんからのアドバイスでね、許してください。聞いてください。もう、おっちゃんからのアドバイスも嫌かもしれないんだけど、聞いてもらえますかって。ちょっと聞いてくださいって。我々は、まず、オンタイム、時刻通りっていうのは、仕事が5時に始まる仕事は5分でも10分前に来ることが当たり前だと思っているので、この会社、この環境で、これは当たり前なルールになるので、それに合わせてもらうことは可能ですかって、できますかって、もう話してれば気づかすことが大事かもしれないんですよ。気づいてないかもしれない。当たり前かもしれないね、我々にとって。彼らはね、言われたことないかもしれないんですよね。でも、悲壮さがちゃんとできているなら、もしかしたら、なるほどな、ってなる可能性もあります。100% ではないかもしれないけど、あると思います。もう一つもあります。仕事はね、嫌になることがあります。私とぶつかり合うことがあるかも。仕事中にちょっとテンションが上がることもあるかもしれないんだけど、最終的にそれはね、あなたがこうだ、ああだじゃなくて、仕事の中のことはこういうこと、これは現実なので見てください。仕事終わってからまだみんなね、いっぱいで乾杯するとか、よくできましたとか、お互いに反省会ね、やって話し合うこととかもあるので、あんまりそこで仕事中にテンションが上がったことが、これは当たり前のことなので、それ理解することができますかって。理解できますかって。確認すること。意外といるんですよ。仕事でね、うまくいかないこともあります。自分に合わない仕事もあると思います。スティーブはもうすんごい嫌な人間でもう一緒にいられないということがあるかもしれない。この世の中にこういうことがあります。ある。だからって消えるんじゃなくて、いなくなるんじゃなくて、完全に消えるんじゃなくて、やっぱり仕事合わないです。ちょっとやめさせてくださいっていうのはね、迷惑っていうのもあるので、2週間前に、日本は1ヶ月と言われているのは、アメリカは2週間。2週間でも迷惑をかけたくないので、もうそれ2週間後にやめさせてくださいっていうのは当たり前なことです。でも人生の中で大変怖い、ちょっとドキドキすることもあるかもしれない。それ強くならなきゃ。自分は言わなきゃいけないこと、当たり前なことも少しあるので、そのぐらいもできますかって確認することは、こういうふうに話しないと、上から下じゃなくて、人間としてこう話すること。どうしてもできなかったらもう仕方なく、やっぱり首、もしくは自分は向こうからもう出るんだけど、逆に、これはなるほどな、
すごいな、このスタイルが面白いな、こういうのは当たり前のことを私は知らなかった。すごい勉強になった。その人も良くなることもあると信じたいです。この世代、Z 世代、みんなダメ。誰も使えない。誰も聞かない。誰も働きたくないっていうことを簡単に、もう終わりだということを簡単にしてしまうと、何もできなくなるので、大人として責任を持って少し大人らしく教えること、少し理解してあげながら、この子たちもコロナウイルスの間に育てられた子、大学生、高校生でずっとマスクつけられて、外に出れない、友達と遊べない、仕事もできない、変にいろいろ教えられた、変にインプットされた子たちだからこそ、我々は正しく、これからの世代のためにプラスにできるように努力しなきゃいけない。我々は大人、この X 世代ですかの我々はもっと頑張らなきゃ。もっと強くしなきゃ。ことは間違いないなんだけど、でも昔は自分は言われたら、いや、我々の方がこうだだだって一部ありながら、なんて言うんですかね。引っ張り上げる。引っ張るっていうのはもうプルダウンじゃなくて、彼らその今のレベルに我々は合わせることが必要ないと思う。少し助けてあげなきゃ、少し引っ張り上げなきゃいけないなということは私は感じております。スティーブ的視点のスティーブと言います。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。2月に大阪オートメッセに参加します。スティーブ的視点のブースと独占グッズ、新しいものを作って持ってきますので、サイン会と2ショット、3ショットでも一緒にしませんか、そこでお待ちしております。今の世代、何と呼ばれても Z、X、ABC ってもう関係ない。これから今の子供たちが今後の世界のリーダー、日本のリーダー、日本の総理大臣、アメリカの大統領になる子たちなんですよね。なので諦めてはいけないですよね。全然ダメです。アプローチだと思います。今の子たちのかわいそうな、ちょっとおかしくなったところの中に宝物もいっぱいいるからこそ諦めてはいけないです。それは我々の責任だと思っております。ただ一人の意見なんですが、皆さんはいかがでしょうか。コメント欄の方にぜひ自分のご意見を残してください。よろしくお願いいたします。日々前進、おっちゃんっぽいかもしれないんだけど、サムズアップ、今の若い人たちにも通じますよ。通じます。笑顔で頑張ってやっていきましょう。よろしくお願いいたします。では、また次回まで失礼いたします。